こんにちは。こんにちは。じゃあ本日の企画はじゃあ夕方なってきたんで飯の前にね、寒い寒いんでね。寒い無駄に焚き火台3台あるんですよ。そこ寒いということは焚き火台があるということは帰る帰ろうじゃなくて、とりあえず火を起こしますか。違うんだよ、レベルアップした俺を見してやるよ。どうでしょじゃあもう今まで散々俺はどこから11月の笹よりから笹よりからあレベルアップした俺を見せてやるよ。枝木の何レザースティックだって枝木じゃないですか。何枝のささくれからもうここから違いますもんね。ここから下に物を当てる。下に物を当てて下に物を当てる。カットこういう場合はこうじゃない？よかった指ついとって。手首ついたってよかったっすよ、ねえ、やっぱまたコメントに書かれるぞ。取りすぎて何このデブそういう人に文句を言うわけじゃないけど、デブにデブって言って何が楽しいのって感じじゃない？デブだよみたいなさそれはみたいな。分かってることになってる。この節に合わせてんすか、もしかして。いや知らん。いや知らん。バームクーヘンみたいだなと思って。ゲームですよそれは。バームクーヘンみたいだなって見てたバだけ。ームクーヘンみたいだなと思って。ゲームです。デブじゃないですか。ちょっとでも分かったね、一回ね。ほんとこうなったんですよ。こっからなくなってましたよマジで。アップルウォッチ多分下に落ちてましたもん。ドロンってこっから下がドロンってでもやっぱさっきね、ちっこくんが研いでくれたでめっちゃいいよ。でももうなくなっちゃうかもしれない。だろうね。そんなだろうね。そんな雑に扱ったら。雑ってしょうがねえじゃん、こうやってやるしか。そうっすよね。なたねえんだもん。じゃあ行く？もう一回こうやってそのこれでもやめてほんと腕なんか俺持ちたくねえもん。いや、いいっつって救急車っつって腕なんか持ちたくねえもん。どっか前に氷くださいっつってそしてあれが美味しいと思う脳みそ。ハプニングが面白いよね。作ったやつじゃなくてちゃんとしたハプニングね。ちゃんとしたハプニング。ちゃんとしたハプニングで、こっからのフェザースティックですよ。じゃ膝が痛い膝が痛い。なんかさもう膝が痛い膝が痛いんだってもう俺。デブって言われる。またデブって言われる。ほら、じゃあ多分よ、これ木が悪いぞ絶対。はい何したいんすかこれ。フェザースティック羽、天使の羽のようになっとるやんこれ。ちゃんとなんかチンゲみたいやな。これがちょっと受けたからってわざとやってるわけじゃないんだよ。真剣にやっとんねこれは。やりたいですよね。本当は真剣にふわってやりたいんだよ。やりたい。何回チャレンジしちゃいた俺はフェザースティック。こんなもんやろ。取ってこれ。じゃあマジだって。どこに引火すんだってこれ。来た来た俺のどこに引火すんの。おい見ろ見ろほらおいちょっとは腕が上がったんだって多分。なんかな、でもなんか違うなんか違うんだよな。アルファテックと違うっすね。なんか人すげえんだなやっぱ。何の違うんだろう。でも絶対みんなこうチャッてやるやん。チャッてやるやん。うん。次の場面でもう燃えとるわ。燃えてますね。絶対ファーやっとると思うよ。ファー絶対ファーやっとる。書き下ろしはそうやって笑っとるけどできるの？僕できると思います。肘曲げちゃかんって言いましたね。それ俺らの動画見て言っとるだろう。いや他の動画でも言ってましたよ。全然なんでやらしたんだよこの人。どうした何言ってんの？これ足もクラフト？これ足もくれ。ちょっと待って、俺今不正を発覚したんだけど今。なんすか。不正を。誰がかける。違う、あなたの。何ちょっと映して。この何この白いの粉。ここれれ自分だけ何これ。ビール先。冷たいやつ。パーくるやつこれ。ふわっとくるやつ。これどこのやつ？これユニフレームのパッチモンとかちょっとですね。でこれスノーピークのパッチモン。これ足もクラフトの本物。これアベンジャーズの偽物でしょ。アベンジャーアベンジャーズだからこれマーク絶対アベンジャーズじゃん。思いっきりアベンジャーズだよこれ。キャプテンキャプテンアメリカ。じゃあ締めの挨拶取りますか。じゃあ終わる？火つけんの？ザースの
マクオは何年なんだよね。何年なんですよ。うんライターで油んかけり燃えんもんね。燃えにくい。燃えにくい。燃えにくい。燃やそうぜ歴代3つでボンボンいこうぜ。これで燃えないはずですよ。これでこれパフォーそれでこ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 れは一瞬じゃない今悩んどるね。いややめましょう。危ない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 。ちょっと酒違う違う違うが入ってたらやばかったね。危なかったうん。焚き火にはね多分ねいけんと思うんすよ。目指してくそうないけどね。一瞬。これでもめっちゃやけどするんですよ。あこう本当に置いといてこれを、うんで間違えて手置いちゃったんですよ。キュイーンって音してやけどの音じゃないよ。本当にこれ置いといてちょっと待ってこうやってつけて、うんつけてこれ置いといたんですよ、うんでよっこいしょって手ついたんですよ、うんそしたら、うんジュワッとかじゃなくて、うん皮膚がキュイーンと本当に皮膚の音じゃなかったっすもん本当に。やばい。やばかった。全然ついてねえじゃん。そしてこれで暖を取りますか。寒いんで。ほんと寒いね。後でね。